りたくさんの人に来てびっくりしました。ゲストは誰か、それがすごく楽しみです。いろんなものを吸収できたらいいなと思って全国大会に来ました。おもてなしをすごくたくさんしてくれる会だと聞いていまして、想像以上で驚いてます。これから仕事頑張っていきます。初めて参加しました。楽しみにしてきました。あまりの人数に興奮してます。地元に帰り皆様に感動を伝えたいと思います。人の多さにびっくりしました。みんなで一緒に楽しみます。社長の話を聞いて友達に伝えたいと思います。こんなに人がたくさんで感激です。20年共に歩んでいただきましたことに心より感謝申し上げます。自分の人生の主役は自分なんだということを感じていただける方で図を一緒に作っていってください。楽しいことは連続で、レッツフォーデイズ。ありがとうございました。いろいろな言葉を聞けたので、いろんな人に伝えていきたいなと思います。フォーデイズで素晴らしいということをみんなに伝えたいです。これから未来があるって感じました。楽しかったことをね、仲間に伝えたいと思います。素晴らしいお話を聞いて勉強になりました。2020年のアジェンダは大切な人とクルージングに行くぞ。グループ全員で合計学生に乗るぞ。社長に会えてとてもワクワクが増しました。1年目もっとワクワクしながらフォーデイズ進んでいきたいと思います。フォーデイズには感謝しかありません。乾杯。もっともっと皆さんが楽しく、そしてもっと集まりたい、そういう気持ちを形に変えていこうではありませんか。未来に向かってやるかするかしかないんです。前を向いてやるしかないんですよ。楽しいことは連続で、レッツフォーデイズ。次、私の大切な人を連れて行きたいなと思いました。絶対にスターディレクターになるぞ。